皆さんこんにちは、福音ハーモニカ奏者の西川です。今回からですね、ベース奏法丸分かりと題して、福音ハーモニカのベース奏法について、5回の連続講座をお送りしようと思います。で、実はだいぶ前に、福音ハーモニカについて8回の連続講座を YouTube でアップしたんですが、この8回講座全体で20万回以上皆さん見てくださっています。どうもありがとうございます。で、その中でですね、第4回のベース奏法、これがですね、なんと4分の1以上見てくださっているんですね。つまりベース奏法というのが、福音ハーモニカを練習しよう、マスターしよう、演奏しようという人にとってどんなに関心の高い内容であるかということがよくわかりますね。で、ということで今回からですね、ベース奏法丸分かり、何しろベース奏法だけに、限って集中してお伝えをしようと思います。ベース奏法というのはご存知のように、こういうようなメロディーだけではなくて、伴奏ちゃっちゃっとこう入っている、これがベース奏法ですよね。で、今日の第1回目はですね、ベース奏法って何ということです。で、まずはですね、ベース奏法というのは、美しいメロディーに伴う伴奏であるということですよね。伴奏というのは要するにメロディーに伴って、鳴る音のことです。で、2つ目はですね、ベース奏法というのは、ベース音が鳴っているとき、それは和音が鳴っているということなんですよね。つまりベース奏法は伴奏であり、和音の音が鳴っているということになります。で、3つ目は非常にこれは大事なテーマなんですけど、ベース奏法っていうのはリズムを表現しているということなんですね。例えばこれはよくご存知、単語のリズムでしょ。で、これはメロディーを演奏しながら、単語でチャッチャチャッチャって、やる、こういうリズムを表現しているんですね。つまり、ベース奏法というのは伴奏であり、それから和音であり、そしてリズムであるということなんですよね。ちょっとだけ例示をしておきましょうね。子供たちに人気の散歩ってありますよね。これをですね、じゃあメロディーだけ、もう歴然としていますよね。曲全体を皆さんにお届けする、あるいは訴える、その力はベース奏法が入るのと入らないのとではもう雲泥の差ということになります。だからこそ、皆さんベース奏法をなんとか身につけたい、なんとか美しいベース音を出したいと思うことになるんですよね。この今日の伴奏、和音、リズム、この3つのことをお伝えをしてですね、2回目から、この内容を詳しく、皆さんにお伝えをしていこうと思います。ではまた。